通行止めの措置が取られておるため、45号車が回運行いたします。あらかじめご了承願います。
柳津行きです。遠いところで申し訳ありませんでした。強風のため迂回運行しております。ドア閉まります。ご注意ください。発車します。ご注意ください。はい、それでは発車いたします。ご注意ください。お客さんすいません。発車いたしますのでお座りください。次は陸前横山です。お降りの方はお近くのボタンを押してお知らせください。